4番メロディー、エアバリエ、坂中恵子さんです。メッセージです。メロディー、玉木浩二さんのメロディー、エアバリエを演奏します。メロディーは大好きな曲なので、ビブラートをかけるように頑張って弾きたいです。エアバリエは難しくてうまく弾けるかわからないけど、頑張ります。よろしくお願いします。